今までは冷却というと輻射パイプ、という発想しかなかったのですが、真空だと他に手があるのでは、という気がしてこんなのやってみました。割と混乱しております。なんか知らないのですが、浮遊生物に普通に網掛けができるのですがこれは一体。ベリー農園の引っ越し先は元、病院のメインルームです。これにより病院のメインルームが一段上に移動です。湯気サバチャンネルへようこそいらしてくださいました視聴者様。今回は HWB っぽいものの構築からスタートです。なんかさ、思いっきり誤解していた気がする。そうね。安全な配電網のバックボーンだと思っていたのだけれど、そうじゃなくて必要に応じてどの発電ラインを動かすのかという自動化装置らしいな。予想とだいぶ違ったわ。視聴者様からコメントを頂戴して、実際にやってみた結果がこれです。まあ誤解が解けたのは良いとしても、安全な配電網は遠のいたわね。まあそれでもこのシステムを使えば、各所に散らしている発電施設たちを 50kW までまとめられるという解釈で良いのかね。動画では思い切り勘違いして石炭発電を2系統作っちゃってます。この勢いで SCPS もやってみるべ。それが良いわ。こっちはわかりやすかった。SCPS っぽいもの。チャンネル名は出しませんが今節丁寧に解説してくださっていた動画に助けられました。構造を見ればどこの動画か一目瞭然ですけど、他の動画がわかりづらいとかではなく、ステップを踏んでくれていたのでわかりやすかったということです。目的もはっきりしてるし、挙動もスマートでまあわかる話だった。しかし結論として大電線がいらなくなるというのは驚きね。そうなんだが、まだ模倣しただけで、配電網を増やす方法がわからん。1000W ごとに SC を増やすのかな？それだとわかるが、それと構造上の疑問も残っているので、もう少し動画を見ておきます。今週の、自由研究の、コーナー、ちょっとした思いつきを試してみました。どうなるかわかりませんが、今までは冷却というと輻射パイプ、という発想しかなかったのですが、真空だと他に手があるのでは、という気がしてこんなのやってみました。熱源としてバッテリー2台を配置、吸気ポンプは電力の消費者です。で、熱源の裏に石膏ボードを張り込んで真空にポイしないようにしつつ、熱源の足元に水没しない量のお水をダバー。こうすることで70度になってた熱源が18度に冷えました。ダバーしたお水はおよそ20度でした。これだと、熱源のオーバー比温度が100度以上であれば、水が蒸発して宇宙に飛んでいく。そうなったら水量を絞ってまたお水をダバー。ある程度冷えたお水なら十分に効果がありそう。もう少し低温で揮発する液体ないっけ？エタノールが 78.4 度らしい。じゃあエタノールを垂らしてみる？やってみようか。薪ストーブの温度上昇が穏やかな気がする。いつもは少し稼働しただけでこれだからな。こうして考えると、他の実況者様が宇宙で薪ストーブを使っていたのは相当理にかなうわね。冷却手段さえあるなら相当に有効な補助電源だと思うな。近くに野生化したアーバーツリー農園があればなおさら効率的ね。領土があるから土には困らないし。問題があるとすれば領土の温度かな。アーバーツリーの生育温度が15度から40度。領土は低くても70度だから、余裕でアウトね。じゃあ農園は少し離さないとダメか。同じ空間に用意できれば可愛いは正義と絡めて自動化できるかと思ったが、アビサライトを隔てて別の空間に用意するべきかもね。エタノール自体も宇宙に隣接したとこで生成しても良いかもな。つうかこの冷却方法、即応性があるわね。早速、適用しても良いのでは？ちょっと待ってくれ。実データの木材が453トンあるから、木材1キロがエタノール 500g 毎秒になるから、木材の半分量がエタノールになるので、225トンくらいのエタノールが作れる。液体タンクが1つ埋め尽くして5トンになるから、10トンあれば液体タンクを1つ埋められるわけか。熱源のそばで構築しましょう。それが良い。通過打足だけど、木材からエタノールへの変換効率悪くない？ググったらバチクソにサジェストが出たわ。考えることは皆同じか、やれやれ。今作だと他にエタノールって作りようがないよな。一応、補給でももらえるみたい。だったらさっさと作成して、出現フラグを立てるしかないな。割と混乱しております。なんか知らないのですが、浮遊生物に普通に網掛けができるのですがこれは一体。しかも専用のグラフィックまでありやがる。こういうもんだっけ？違うと思う。エリーちゃんが連れて行ったけれども、情報をお持ちの方がおられましたらお寄せくださいませ。何が起きているのかわからん。グラにバグが出てるのは見ててわかるのだけれど、もろもろの動作が水分補給のアニメになっちゃってるやつだな。寝てるグラ、移動チューブに入るグラ、ベッドで遺体化をしてるグラあたりは確認したわ。DLC の弊害なんだとは思うけども。大変っすねって感じ。見ててわからんから直してほしいけども。期待できないんだよな。毛づくろいバグなんかは放置されてるそうだし。少し困った。今週の、もっと紹介の、コーナー。今週は番外編、視
聴者様からご提供いただいたモッドの情報をご紹介します。まずは1つ目、チェーンツール。どうやら作業指示に実行順を設定するツールのようです。施設を作ってから配管とかできるわけか、隊員を完全管理したい人にはたまらんな。続けて2つ目、リバースブリッジ。これはブリッジを作り直さずに方向を再設定するモッドみたいです。やっと出てくれたよ再設置系。全部の施設に組み込みたいくらいだ。公式化されると助かるが、ちょっと難しいかもね。特にこれ許可すると自由自在すぎるし、ブリッジはよくしくじるから、あると嬉しい機能だな。そして3つ目、プライオリティゼロ。これは恐れ入った。デザインだけして作業させないというモッドだな。これは公式化するんじゃないかしら？もう同意しかない。現状でないのがおかしいくらいだからね。さて、駆け足気味でしたが頂戴した情報をご紹介してみました。皆さんも良ければご利用ください。以上、今週のモッド紹介のコーナーでした。お疲れ様です。さて、今回は色々とメインコロニーを動かしてみました。もうじきサイクル戦なのでまずは快適ベッドの導入です。これにより12人までの居住区が完成、増員待ったなしです。ちなみにエリーちゃんのお部屋だけ過剰に飾られていますが今後、他の隊員のお部屋もカスタムされます。エリーちゃんのお隣、マックスのお部屋はこのままかも。質実剛健な奴らしい。今回のレイアウト変更により、ベリー農園がお引っ越しです。あの農園はサイクル23から頑張ってくれていたんだな。ありがたいわね。はっきり言って生命線そのものだったわ。グリルドベリーでよく隊員の皆も戦ってくれたな。今はブリブリベリーがあるからはるかにマシね。ドロドロね、ドロドロ。食欲落とすのやめてくんない？ベリー農園の引っ越し先は元、病院のメインルームです。これにより病院のメインルームが一段上に移動です。あそこはチューブアクセスがあるから、緊急入院にはもってこいね。狙ってないんだけどな。たまたまだよたまたま。それとチューブも大規模に延長しました。今後の放送でご覧いただけるかと思います。まだありますよ。サウナと浴槽も導入です。画面に見切れてますね。まだポンプの製造ができてないので稼働はもう少し先になります。さらに2人目のハンピー君が稼働を開始。電解装置も押し込んで、酸素の生成を一手に担います。ハンピー君は20度を目安に稼働してもらってます。最初はマイナス100度にしていたからコロニーに冬将軍が攻めてきたのよね。危ないとこだったよマジで。これにより滞っていた各所のスーツへの酸素供給も再稼働しています。ちなみに酸素が止まっていたのはキューバしのぎ用のミニロドリゲスを撤去したためでした。いやー、動いた。まだあるからな。エタノールの生成もするし、エタノール冷却もする。そうだった。さらには仮想で電力不足で停滞していたロドリゲスの酸素を元、ヘドロバイオームに押し込む予定だ。汚染酸素は宇宙にポイしつつ、高温酸素をそのままスライドさせます。70度程度では肺筋の滅菌はできないだろうけど、気休めみたいなもんかな。で、目下の問題点は石炭が1トンを切ったことと、SCPS の導入問題、あとは電力不足かな。石炭は埋蔵分を発掘しつつ、ハッチの効率をチェックかな。ハッチだと食事の 50%、政治ハッチで 100%。政治ハッチ一択ね。うちはヘドロの余裕が多いし、パフ先生もせっせと量産してくれてるし、厩舎の引っ越しも考えているんだけど、場所がな。どっかのバイオームを掘り抜きましょうか？塩素質の真下のヘドロなんかは位置的に良いんだけど、サイズがどうだったかな。電源については大規模な水素プラントを設けるしかないのでは？メガネッコを大規模化するしかないと思うが。配管が問題ねえ。それと酸素のボイね。できれば宇宙でやりたいが、あっちはあっちでスペースがない。何度も電源が、とかいうくらいならいっそ超大型水素プラントを作った方が効率は良さそう。それならスーツへの酸素供給を水素室のあちあち酸素で独立もできるかも。適温化した酸素を流すのはもったいないのよね。やることは多いが前進してはいる、と思う。まあ間違いではないでしょうよ。よし、じゃあ良い報告ができたとこで動画を締めようか。はいよ。ご視聴いただき、誠にありがとうございました。